なんかいっぱい入ってる。わお。すごいね。あ、わさびも。トラちゃん、なんですごいそうやって入るの？じゃあもうトラちゃん日本に返しますよ。はい、さよなら。はい、これお湯ね。おお、ありがとう。はい、じゃあ早速やります。お願いします。よし。
ントウムシじゃない？ほら、かわいい、えらいぞ。アブラムシ食べてくれるんだよ、テントウムシは。うん、かわいいね。もっと仲間を呼んでこい。
おいしそう。こちらの方はちょっと量多くしてますからね。同じぐらいじゃない？そんなことないよ。何言ってんの？いつも2人前食べてるでしょ、スーさんは。だからスーさんの分の家計は2人分で請求するべきだと思う。ひどい。だってそう。ひどい。はい、じゃあサラダもどうぞ。ありがとうございます。はい、食べましょう。あ、胡椒をかけましょうね。はい、2人分だよ。胡椒も2人分なの。すごいわね。はい、じゃあいただきまーす。このモッツァレラ熱いと溶けるから中に入れとくっていいよ。あ、まあ先に食べないよね。でもいいよ、食べたって私はいつもこのパスタの中に埋めといて、うん、とろーっとしたとこを食べるのが好きなの。あ、なるほどね、うん、それは上級者。でもちょっと冷たいままで、うん、こう熱いのと一緒に食べて、うんうん、コントラストを楽しむっていう手もあるんじゃない？なんで？そうじゃない？俺結構好きだよそれ。結構好き。私とろっとしてるのが好き。とろっとしてるのはちょっとよくわかんないけど、うん、から今日試すけど、うん、このコントラストすごい好き。うん、うん、このコントラストがいいのよやっぱり。俺は結構そっちの方が好きかも。あ、そう、うん、美味しい。でもこれ美味しいけど、うん、すごいカロリーが心配になる。そんなこと今だかって心配してたの？うん、あの巨大なクリームを買ってきたのに。うん、最初のことね、食べ過ぎて自分のお腹が心配。うん、だってすごい太ったもんね。太った。コロナと美味しいもの攻めですごい太った。でもその前から太ってたじゃん。そんなことないよ。そんなことあるよ。だって毎日自転車で1時間走ってたから。あ、そっか。出勤でやっぱあれがなくなったのが大きいよ。うん、だから足細くなったもん。え、太くなった？いや、太くなっちゃう。体、お腹は太くなるんだけど、お腹は太くなるんだけど、自転車こいでないから足が細くなるの。わかる？もう、ダメな感じ。私、通販に会った時、細足って思ったけど、別に今細い。いや、違う、あの時だって自転車乗って帰ってたっけ？あ、変わってたか。変わってたね、あの時に。変わってた。モンマルトルから変わってた。うん、でも距離が全然違うもん。モンマルトルだったから、うん、今だって往復で1時間かかってから、うん、やっぱ毎日1時間の自転車こぎがないっていうのは、まあそれはそうなんじゃない。それ全然違うでしょ、うん、じゃあエアーサイクルしたらいいんじゃない、家の中で。やっぱUber Eatsだよ。やっぱね、Uber Eatsにね、すごい、うん、もう最近興味津々なんだよね。うん、何、Uber Eatsをダイエットのためにやるっていう。だって最高じゃない。だってダイエットしながらさ、お金ももらえるんだよ。でも交通事故に遭うリスクがあるけどね。うん、交通事故に遭わないように細心の注意を払ってほしいのか。それはみんな細心の注意は払ってるじゃんの、一応。うん、どうなんだ。でもやってみたら違うのかな。すごいこうなんかいいなって思うんだけど。うん、だってさ、なんかさ、何の意味もなく自転車を毎日乗るのって結構大変なのよ。まあね、なんかやる気が起きないっていうかさ。でもそう、その時間がなんかもったいない気がする、ね、そうそうそう、もったいないし無駄な気がする。通勤に自転車を使うのはすごい良かったわけ。うん、うん、確かにね。うん、じゃあいいんじゃない、ウーバーイーツ申し込んであげよっか。うん、そうね、うん、リリーンってそうね、ディキャリーンってウーバーイーツ、ね、お願いしますって。そうね、でもあの加入します。じゃあ一番嫌なのはあのさ、ボックスを買わないといけない、めんどくさいなっていう。あ、じゃあ作ってあげようか。ミシンでこれで買ったから。中にあの銀色のやつにすればいいんでしょ。四角いの作ればいいんでしょ。あれ買わないといけないんでしょ、一応。いや、なんかそういう相当するものがあればいいんでしょ。うーん、あれちゃんとさ、ペイントすればいいじゃん。ユーって書いて、ユーってユーって書いて、でデリバルーって書いて、あれウーバーイーツじゃなくてデリバルー。そうね、うん、それがいいよ。うん、そしたらいつも家にいなくなるんでしょ。ただ家からいなくなってほしいだけじゃん。そんなこと言ってないよ。良いよ。そんなこと言ってない。二人で楽しくやってんのにさ、ねえ、どうなの、楽しいでしょ。うん、なんでなんか一人になりたい時ってある。でもね、本当に分かる。それは俺前だからそれがなかったから、うん、だって事務所に行ったら事務所の人たちがいるし、うん、帰ってきたらマミコいるし、一人になる瞬間がほぼゼロだったんだよね。うん、それはなかなか
しんどいよ。じゃあどういう風にして回復したのそれ。うん、別に回復してないけど。もう全然一人じゃない、誰かと常にいるよね、うん、ダメ。いや、いいよ、やっぱ動いて始めるしかないのか、いいんじゃない。そうね、今ボーダーラインだからね、俺的には、うん、もう今が引き戻すラストチャンスって感じ。でも私そんなにすごいそこまで太って、まあ、日本に帰った時太ったけど、そこまでさ太って帰ってないのに、なんでさ一人で太ってんの。わかんない、ご飯が美味しいせいだと思う。違うよ、お菓子ばっか食べてるからだよ。そんなに食べてないよ。食べてるじゃん。まあ、食べてるけど、一人でオレオ一箱とか余裕で食べてるじゃん。そういうこと言うの。やめてくれ。なんかハート気がついたら、あれ買ったオレオがもうないみたいな。それ一個だけ残すのやめてくれる。もうこの会話は全部カットだ。カットじゃない。一個だけ残す。まるでさ、自分が全くさ、なんか相手のことは考えてないわけじゃないよみたいな。一個だけクッキー一個だけ残すのやめてくれる。うん、これを食べたら怒られるなっていうところでストップがかかる。それ最後に一個のすのやめてくれる。半分ぐらい普通残すよ。違うんだよ。俺だって、うん、一気に食べてるわけじゃないよ。食べてるよ。違うよ。でも一日で食べてるじゃん。違う、なんかこう食べて、あ、ダメだ、これ残しとかないとって思って、マミコに残しとこうって思うわけ。うん、でしばらくして見ると、うん、あ、マミコ食べてないな。あ、マミコ食べたくないんだなって思って、でその最後の1個まで行っちゃうわけ。でも私が見てる限り一日になくなってるよ。そんなことないよ。それは言い過ぎだよ、マミちゃん。絶対そう。いやいや、そうだって。とにかくですね。うん、ダイエットってか、ダイエットっていうか運動したから、うん、ウーバーイーツを始めるかもしれない、うん、なんかだって空いた時間でできるんでしょ。知らない、そんな都合よく行くの。わかんない。え、水泳がいいんだよ本当は。だって水泳はさ、うん、負荷がかかるじゃん、水の中だから、うんうん、だからよりこう運動量が多くなるんだよ。ただ問題は、うん、私25メートルしか泳げないよ。マミコだって絶対水泳ダメそうだもんね。うん、泳げなそう。だ、泳げないじゃん、そもそも。泳げる。25メートルはいける。25メートルまでいける。でも違う、なんかちゃんと大人になってから水泳教室も行ったの。うん、でなんか息継ぎがどうしてもうまくいかないんだよね。すごい嫌なんだね、息が。まあ難しいよね、うん、あれでしょ、クロールの息継ぎでしょ。そう、クロールができない。だからいつもずっと平泳ぎしかできない。うん、あ、平泳ぎは息継ぎ楽だからね。だってずっと顔出してられるじゃん。でも平泳ぎじゃね、そんなに痩せないらしいよ、うん、やっぱね、クロール、なんかじゃあバタフライとかで。そう、バタフライが一番多分痩せると思うよ。じゃあバタフライしようか。マミコがバタフライしてるの、うん、うん、楽しみだわそれは。なんで。いや、想像できない。想像できないけど、ただずっとハマったらすごいやりそう、うん、マミコすごいよ、バーってやるかもよ。問題はどこのプールに行くかだな。もう一回調べた、行こうと思って、うん、でも俺一回泳ぎに行ったよ。あ、そう、泳ぎに行ったんだけど、うん、タオル忘れて。なんでタオル持っていかないの、水泳なのに。でしょ、うん、わかんない。で、自分の着てきた T シャツガタマッ浮いて帰ってきた、自転車で。なっただからやっぱりちょっとこれから夏に向けて少しダイエットをしなきゃいけない、うん、でもブーさんはあのあれだよ、あの責任持ってクレームフレッシュ全部食べなきゃいけないんだよ。やだじゃないよ、自分で買ったんだからね。うーん、ブーさんはだから今日もチキンフリカッセとか食べる。なんで俺を太らせようとするの。違う、太らせようとしてない。太らせて収穫しようとしてるんでしょ。じゃあ太らせようとしてんじゃなくて、うん、フードロスを避けたい。だから、そう、分かってる。だから俺もマミコがゴロゴロキッチンのためにこういろいろテストで作ったものとかをね、うんうん、バクバク食べてるじゃない、うん、それなのよ。え、何、私のせいだって言ったの。いや、違う、そうじゃないけど、いや、喜びだよ。でもだからその分運動しなきゃいけない。だ、前は運動してたからするんだ、うん、じゃあもうさ、これからさ、どこに行くにも絶対さ、歩きか自転車でしか行かないんですよ、やっぱり。じゃパリにさ、いや、そうだよ、俺、うん、結構そうだよ。いや、だからもう絶対どんな雨の人も。いや、でもそれでもやっぱね、毎日だからやっぱウーバーイーツしかないような気がするんだよ。だから撮影して、うん、動画編集して、う
で、その夜中に夜中にUber Eats いいじゃん、それ最高じゃないすごいね、24時間働けますかって感じだね。そう、はい、ありがとう、ごちそうさまでした。じゃあ早速登録するか